にちは、今日は盆栽をまだやったことのない方がこの動画を見れば植え替えが大丈夫っていうような動画をやっていきたいなというふうに思います。はい、本当に初歩的な内容ですので一緒にやっていただけたらと思います。まず準備する必要なものなんですけども、ここにずらっと並べてみました。まず最初に、素材、今回は、まず皆さんが始めるきっかけの多い桜の木を用意しました。と植え替える予定の鉢ですね。初心者の方は少しゆったりめの鉢に入れるといいと思います。次ハサミ、これは園芸用のハサミで十分です。それとやっとこというペンチですね。これが針金切りなんですけど、その代用としてこういうようなホームセンターで売ってるペンチを使っても代用できます。根かき棒です。これは根っこをさばくときに使うんですけど、ない方はこの割り箸を使っても大丈夫です。あと底網ネット、これもホームセンターで買えます。とアルミ線が少し太い、これ今回は 1.8 ミリってやつとこの 1.5 ミリっていうのを用意しました。太いのと細いの2種類あるといいと思います。と今度土ですね、ここに用意します。細かい赤玉土です。もう一個上に少し大きめの赤玉土もありますけども、だいたい底に引く泥土の大きいやつと小さい、上に引く赤玉土2種類ぐらいあるといいと思います。ちょっと用意するものが多いですね。最悪ない場合は高温もできます。ハサミとラジオペンチ、そうですね、ここに針金切る部分がありますので、はいはい、この辺はご家庭にある箸を使っていただいて大丈夫です。でこれも園芸用のハサミだとか最悪文房具のハサミでもできなくはないです。でこれが普通にホームセンターで売ってるような、100円ショップでも売ってますので、これで代用できると思います。盆栽の植え替えについては最初に下準備があります。まずこの素材は置いといて、この鉢の準備をしないといけません。この鉢にまずは網をつけて、針金をセットします。でまずこの底網ネットを切ります。網が隠れる程度の大きさにカットしてください。でその次に少し太い針金を用意します。簡単なやり方はですね、この針金をカタカナの甲のような形で折り曲げます。こう、はい、この幅なんですけど、だいたいこの底穴の幅ぐらいの大きさにするといいと思います。針金を作ったら網を上からかぶせます。鉢の中に入れたネットをこの針金で、押さえつけるような感じですね。入れました。そしたら網を押さえながら裏返します。そうすると針金が出てますので、これを左右に広げます。これで網が固定できました。で次の作業です。同じこの針金をだいたい穴の 1.5 倍ぐらいの長さで切ります。今度は細い方の針金を長く切ります。長さの目安はこういう風に鉢の直径ぐらいで、ちょっと長めに切るといいと思います。次に短い針金に長い針金を巻きつけます。だいたい真ん中で1回転か2回転するといいと思います。はい、こういう形です。うん、ブランコのような形をしています。はい、これを作ったら今度は鉢の裏側から入れます。それぞれ違う穴から入れるといいと思います。こういう感じ、うん、で完全に入れたら表に向けて左右に針金を広げます。はい、これで鉢の準備が終わりました。盆栽というのは生き物を扱ってますので、なるべく植物のことを考えていけないといけません。なので先に鉢を準備して根っこをほぐす時の乾きを防ぐということですね。はい、じゃあ次にこの木を植え替えしていきます。はい、まずはこの
鉢と木を外します。ものによっては下から先ほどのように針金で止まっている場合がありますので、最初に針金を切ってしまった方がやりやすいです。押すと簡単にスポッと抜けます。ちなみにラジオペンチだとそこ切れないと思うんですよ。はい。そういう時はどうするんですか？そういう時はもう針金を切って曲げて、曲げて穴から出るようにしてあげればいいと思います。ハサミでも切れますよね。ハサミでも切れます。ただハサミが傷んでしまう場合ありますので、捨ててもいいような、そういうようなハサミでやるといいと思います。はい、はい、今固定してあるここの針金を切ってしまいます。このような形で鉢の形をした根っこがあります。これ根鉢っていうんですけど、今白いこう走ってるやつは全部雑草の根っこですね。でこの雑草の根っこも一緒に取ってあげると今後の管理が楽になります。っていうのも雑草はこの木が欲しいはずの栄養とか水分とかを取ってしまうので、なるべく雑草は剥がさない方がいいですね。こまめに取ってあげるのが一番なんですけど、この植え替えの時に雑草ごと根っこごと取ってあげるのが一番、まあ、楽かなというふうに思います。でさっき説明したこの根かき、はい、もしない方はこの割り箸を使って、根っこをほぐしていきます。我々ですとだいたい今ある根っこの3分の1とかそれぐらいにしてしまうんですけども、初心者の方で怖い方は少しゆったりめの鉢に入れれば OK なので、3分の2ぐらいにほぐしてあげるといいと思います。3分の1根を切るということですね。はい。なんで植え替えをするかと言いますと、今ちょっと見ていただきますと土が少し泥っぽいというか、ボロボロの土だと思います。これだと水はけが悪くて水が溜まってしまって根腐れを起こしてしまったりとか、これがもっと時間が経つと土が硬くなって水が通らなくなってきます。なので新しい粗い土に入れてあげることによって水はけを良くしたいという意味があります。ね、まず上からやって次に底をやっていきましょう。もしこういう場合にそこに太い根っこがあったりすると、底の方にどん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 進んでいってしまいますので、例えばこの辺にある太い根っこは切ってしまいます。下にある根を切るから盆栽は薄い鉢に入るってことですね。はい、この脇根があれば植物は生きますので、しっかりそこの方は落としてあげると今後はちっちゃい鉢に入ってくるかなと思います。はい、こんな感じになりました。少し大きい根っこも取ってあげましょう。こんな感じですね。はい、はい、そうしましたら鉢でかいね。今度鉢に植えていきます。はい、最初に粗めの土を底の方に敷いていきます。はい、はい、こんな形かな。うん、次にこの細かい土も入れていきます。でここで土を入れすぎてしまうと木が少し高上になってしまったりとか、逆に少なすぎるとこの立ち上がりの部分が見えなくなってしまいますので、その辺はこの土の量で調整するといいと思います。はい、じゃあ植えていきます。こんな感じかな。植えるときは、鉢の正面と木の正面をなるべく合わせてあげて、あどこがいいかなとか見ながら植えてあげるといいですね。鉢と木の正面ってどうやって分かるんですか？まずじゃあ盆栽の正面なんですけど、盆栽はとりあえず初心者の方は今見てどこがいいかなっていうのを決めていただいて、好きな場所を正面にしていただければいいかなというふうに思います。はい、と鉢の正面なんですけども、こういう楕円形とか横長の鉢はこの横広のこっちかこっちどちらかが正面になります。でかえって丸鉢の場合、こういう鉢の場合は大体の場合がこの足を正面にします。足が正面でも足が3箇所とか4箇所ありますので、好きな模様があったりとか土の感じがいい場所、傷がない場所を正面にするといいと思います。ちょっと後ろ見ていただきますと、盆栽にはいろんな形や色の鉢がありますので、それは木にどういうのが合うかなっていうので選んでもらえればいいかなと思います。じゃあ植え替えていきます。私はとりあえず両方この花が見れるここら辺がいいかなと思いましたので、ここと鉢はここを正面に植えていきたいと思います。
植え替える位置なんですけど、基本的にまずは真ん中に植えていただければいいかなというふうに思います。僕らの世界ではこういう横色の鉢にはちょっと左右どっちかに振ってあげて植えると綺麗っていうのがあるんですけど、まずは真ん中に植えていただければ、綺麗には見えますので、真ん中に植えていただければなと思います。そしたら植えたら、この両サイドに広げた対極のこの針金同士を大体根っこの上でクロスします。手で 1,2 回転するといいと思います。今度はこの反対側も根っこの上で、はい、いい形でクロスします。今度はこのヤット棒という、ペンチですねを使ってこの針金を結んでいきます。この結び目を持ってグッと上に引きます。グッと、そうすると隙間ができます。この隙間をねじって埋めるという感じですね。ここでねじりすぎると針金が切れてしまいますので、だいたい締まったなと思ったらそれでやめましょう。今度はじゃあこっちのペンチでやってみます。ねじってあるところを持ちます。グッと上に引いて、その分ねじって上げた分のスペースをなくすというイメージでやっていただけるといいと思います。これで鉢と木が固定できました。はい、はい、そしたら余った針金は切ってしまいましょう。はい、こういう形ですね。そうしましたら新しい土を入れていきます。今度は細かい土を入れていきます。上からザーッと、もう無造作に入れてしまって大丈夫です。入れたらこの割り箸を使って根っこと鉢の間にある隙間に土を入れていきます。グッと差し込んでいく感じですね。2本でやったりとか1本でやったりとか、このスペースに応じてやってあげるといいと思います。土が減ってきますね、はい、してどうしても根っこと鉢の間にはスペースがありますので、その中にこうやってつついていくとだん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 その中に土が入っていきますので、だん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 土がなくなっていきます。なくなったら上から足していきましょう。その際ちょっとだけこの鉢と幹を持ってあげるといいと思います。安定するってこと？安定します。安定します。ちょっとだけ足してあげましょう。で最後に手なんかでこうやって左右で叩いてあげると中までしっかり入っていきます。これで植え替えの作業は終わりになります。土を入れる目安なんですけど、この縁より少し低いところで、まで入れてあげるといいと思います。少しだけ水が溜まりますし、パンパンにやってしまいますと土がこぼれてしまいますので、これぐらい少し低いところでちょっとだけ縁が見えるぐらいまで入れてあげるといいと思います。そうしました。植え替え後の水やりをしたいと思います。はい、それでは水やりをやっていきたいと思います。盆栽はなるべくこの蓮口から細かい水が出るような上路であげるといいと思います。あげるときはこの土全体にかかるようにこう動かしながらやってあげるといいですね。で上まで水が上がってきたらちょっとやめます。少し茶色い濁った水が出ます。その水が茶色くなるまでやってあげましょう。その水が茶色くなくなるまでね。はい、止めになりました。はい、上路のない方の水やりの方法ですが、こういうようなバケツに水を張ります。この中にこの植え替えた盆栽を入れます。そうすると水がだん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 上の方に集まってきて、全体に水が行き届くようになります。この状態で上に上げるとこの濁った水が出てきますので、これが透明になるまで上げましょう。
普段の水やりでもこれをやっていただければ大丈夫です。ただ毎回毎回何鉢もこれやってるの大変なので、100円ショップでもいいのでジョウロを買うといいと思います。はい、これで植え替えは完了になります。今後の管理なんですけども、基本的には植え替え後っていうのは非常に木がよく乾くようになります。なのでこまめな水やりを心がけるようにしましょう。だいたい朝には1回あげるような、そういうような生活の一部にしていただけたらいいと思います。できれば日中や夕方にも水はどれぐらい乾いてるか見てあげるといいと思います。乾いた目安なんですけども、表面が白くなってきます。中ら辺がまだこれぐらい茶色いですね。このぐらいで水をあげていただければ、枯れることもなく元気に育っていくと思います。この盆栽を育てていくにあたって肥料を置いてあげるといいと思います。ですが植え替え直後だと根っこが肥料に負けてしまうこともありますので、1ヶ月後ぐらいから肥料をあげるといいと思います。肥料は固形の油かすや、市販の盆栽用の肥料をあげていただくといいと思います。毎年植え替えをした方がいいんですか？はい、桜やモミジとかカエデとかそういうような葉っぱが落ちるような盆栽に関しては1年か2年に1回植え替えてあげるといいと思います。松や新柏などは3年や4年に1回植え替えするので大丈夫です。根っこがパンパンになって土が固まって水が通らなくなったなっていうのが盆栽の植え替えのタイミングです。時期については春から秋にかけて暖かい時期にやるといいと思います。こういう形で植え替えを行いました。初心者の方が初めて植え替えをする時にも安心して植え替えができるような動画を心がけて作りました。これを参考に植え替えをチャレンジしてみてはいかがでしょうか。この動画がよろしければ、いいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。おまけ。おまけです、はい。苔を張りたいという方が結構いらっしゃいますので、その方に向けて、おまけのパートをやりたいと思います。苔を取ってきました。これは盆栽の上にあった苔ですね。市端で拾ってきてもいいんですけども、そういう苔だと雑菌や虫がいる場合がありますので、そういう時は市販の消毒スプレーを散布して1週間とか置いてあげた後にやってあげるといいと思います。そうしましたら、この土の周りに貼っていきます。ただ置いてあげるだけだと苔って動いてしまってしっかりつかないので、こういうような苔の周りを押さえつけるような形で土に貼っていくといいと思います。少し苔が高いなと思ったら、この後ろの土を取ってあげるといいです。苔には根っこがないので、高さを抑えることができます。ボロボロになりました。ボロボロになりました。であとは苔の中に雑草が入っていたらそれも取ってあげましょう。苔の種類はやっぱこういう毛足の短いやつがいいんですかね。そうですね、なるべくは高さを抑えてあげたいので、基本的には毛が短いやつがいいと思います。で、綺麗に見せるポイントですけども、ペタッと貼るんじゃなくて脇を押さえることによって小さいお山をいくつか作るようにやってあげると苔らしさが出てくると思います。という感じで苔張りが終わりました。このまま水をしっかりやっていただければしっかり根付きますので大丈夫だと思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。